どうも皆さん、こんにちは。今回はですね、YouTube です。今回はね、緊急防空警報というのをやってみたいと思います。すごいね、短期間でクリアできるんですよ。で、実はもうこのステージ攻略しちゃってて、もうほんと、と驚くほど簡単にクリアできるんですので、ちょっとご紹介していきたいなと思います。で、よっしょ。で、まず、これ、もういきなり止まった時点で、もう、発生させるのがいいと思います。で、棒人間はたまに出てますよ。例のやつとかわかんないけど、この例のやつが出てきた時は、かなり金かかると思ってます。かなりの金ほどにかかる。で、まあ、これだけの話ですね。なんだけども、多分この人見ていて、ネット見てたらいいですね。ちょっとそれからまあ大丈夫でしょう。オッケー。ちょっとね。まあだから、シンプルなのかな。